はい、ということでやってまいりました、経営モータースポーツプロジェクトテレビジョンのお時間です。やってまいりました、7月の第3土曜日ということでですね、今週の企画はですね2本お持ちしました。まず1つ目はですね、6月の末に、KMSB× 小村選手の、シミュレーターイベントをですね、池袋で行ってきましたので、まずはねシミュレーターイベントをご覧いただければと思います。後半には、ギアプラスさんのイベントで南千葉サーキットの練習会に参加してきましたので、それのね走行映像を、2本目にはお届けしたいと思います。まずはねシミュレーターイベントの映像をお楽しみいただければと思います。では DTR×KMSP× 小村選手のシミュレーターイベントの模様です、どうぞ。はい、というわけで、本日は DDR 池袋さんで、シミュレーターのイベントを開催しております。そこにはなんとですねワンズガレージの石井さんも来てます。今日は走らないですか？今日ちょっとこの後バイトが。あー、リアルなやつですね。リアルなやつですね。また次来てください。今回はですねサーキットと車両を統一しての、アタックということで、F430GT を使ってヤスマリーナサーキットというですねアラブにあるコースを、参加者の皆さんに攻略してもらってます。真剣な眼差し。いや、マジで。マジしてるっしょ。いや、してないっすよ。そんな。カイさん、調子はどうですか？いい感じ？コースなし。コースなし。そうだよね。モータースポーツプロジェクト代表のスーパーラップだよ。10票入れとくよ。ストレート合わせてスーパーラップスタンボー。攻めてる。ハンドル暴れてるね。
ギリギリ戻った。あー膨らんだ。あーまあまあ、あー4脱4脱やでもね、4脱でしたよ。あの証拠映像も残ってますよ。早送りシステム。さあ、ちょっと審議の結果がちょっと審議待ちなんですけど。大丈夫じゃん。これ大丈夫。大丈夫。審議システム面白い。あ、すごい。お前、あ、上手だな。あ、綺麗だな。綺麗だな。撮ってるな。ここもね、こう慎重にね。めっちゃクリップ外しまくってるじゃん。あ、あ、そこの辺か、この辺か。このまま行くと、このまま行くと結構いい感じの。残りこれを抜けると最終コーナー、最終コーナー。あ、あ、あ、やったな。あ、アンダーステア。アンダ、アンダーステア。スローだ。スロー、スロー、スロー、スロー。スローシステム、スローシステム。あ、こっから、あ、こっから。あれれれれれ、あれれれれ。で、まあ均等になるようにわけでありますので、呼ばれた人は、そこのチームに一旦固まってください。で、勝負はですね、4ラップの、スプリントレースで、ポイントを加算していきます。でタイム順でドライバーを分けていきますので、第1走者もこちらから第1、第2、第3も指定させていただきます。ではマシンにお乗り込みください。でレースなんですけど、1位が10ポイント、2位が5ポイント、3位が3ポイント、これをチームで加算した合計点数になります。で、チームの皆さんね、周りについて応援してあげてくださいね。アドバイスも OK です。あ、これ個人スプリント、個人スプリントです。よし、ではお乗り込みください。さあ、いよいよ今からイベントの終盤、スプリントレース対決ということで、今3台のドライバーが出揃いました。いよいよレースがスタートします。ごめん、俺こっちのスタートの方が良かった。小村選手、ゲストドライバー小村選手、スーパー GT 見てます。スーパー GT 見てる。違う同じスタート、こっちさあ、スーパー GT となんと同じタイミングでスタートができるドライバーの皆さん、特別ですよ、素晴らしい時間ですよ。さあ、フェラーリが3台。さあ、KMSB カップ。さあ、シグナルが点灯で。さあ、今スタート。ギアを、ギアを、右右右。ギアを入れなさい。さあ、レーススタート、4周のレースです。さあ、レースが今スタートしました。さあ、第2レース。あ、ちょっと待って、動いた。さあ、今スタートします。さあ、スタート。スタートダッシュ全台決まる。スタートダッシュ全台決まる。さあ、選手が、C チームスピン、 C チームスピン。これはまずい。スプリントレース追い上げられるか。 A チームか B チーム抜いた。1位と2位がバトルが始まりましたね。さあ、これは B チーム前の A チームを追いかける。さあ、仕掛けるか、インに入ろうとするが、ここは近づけない。さあ、これは熱いバトルが見られるのではないでしょうか。いかにミスをしないかが大事ですからね。さあ、トップを走る A チーム、西垣選手、このままぶっちぎりでいけるのか。 A チームの逆襲が始まろうとしています。怖い。丁寧に丁寧に。
おっと、大原ここで来る、ここで来る。さあ、小村選手のスーパーラップです。お、もう本気だ、本気。アタックラインちょっとやってるよ。今回は車種とコースを指定させていただきまして、ご覧の通り F430GT で、アラブのヤスマリーナサーキットですね。 F1 が開催される、サーキットですけれども、まあ回転率といいますか、皆さん乗っていただくというその時間効率もそうなんですけれども、まあ今回ね、誰も知らないようなコースを選びまして、本当みんなが知らないようなコースを一から攻略してもらって、最後レースで走るときはもうしっかりと走れるぐらいまで、成長してもらうという感じな、イベントにしました。皆さんね、最初はコースアウトだったりスピンだったりしてましたけれども、最後にはしっかりと走れるようになって、楽しんで帰っていただけたかなと思います。はい、では、後半戦ですね、ギアプラス南千葉サーキットの練習会の映像をお届けしたいと思います。ご覧ください、どうぞ。今日はギアプラスさんの南千葉サーキットの練習会に来てます。今日はこの NC ロードスターを使って、定常園スラローム、車の基礎基本をね、また学び直して楽しんで走っていきたいと思います。はい、2月の走行会ぶりの南千葉サーキットです。今回はね、こういう風にパイロンを設けてスラロームをしたり、まあここをね、あるこう1分弱のコースを作って、午後は、午前中はねパイロンスラロームと、こっちで分けて走行してたんですけど、午後からはね、1周つなげてタイムアタックという形でね、イベントが行われていきます。
一足しか使ってないですね。ずっと一足？なんか二足に入れたいんですけど、もうパイロン残り二つくらいでもうたどり着いちゃうんで、ギア比がもう一足しか使えないですね。結構ね、さまざまな車種がいまして、今何台か走り行っちゃってますけど、まあね、レクサスから、マーチ、インプレッサ、ロードスター、スイフト、軽自動車もいます。今コースの、レクチャーが終わって、これから完熟走行をして午後からタイムアタック、まあ、あのスラロームのね、車載は後で見ていただければと思います。
はい、ということで、無事に1日走行が終了しました。大きな事故もなくね、無事に終わったので良かったと思います。まあ、ジムカーナみたいな感じで、コースを作ってね、楽しく走るっていうのも一つのね、車遊びだと思いますんで、今後もね、KMSP でもこういうイベントをやっていければなと思っております。はい、ありがとうございました。まあ、パイロンスラロームから、ミニサーキットの攻略、まあ、ジムカーナみたいな感じですね。スピンターンだったり、まあ、定常の練習とかいろいろね、車の基礎基本を、練習することができました。はい、またね、機会があれば参加したいなと思っております。はい、ということで今週はですね、告知は特にないんですけれども、まあ、また次おそらく日光サーキットのね、走行会の予約をそろそろ取ろうかなと思ってますんで、日程がね決まりましたらまた告知したいと思います。ということでですね、次お会いするのは8月になりますので、皆さんでまた次回お会いできればと思います。ということで、また8月お会いしましょう。 See you next time!